はい、今イワナくんが連れてくれました。ちょうど27センチぐらいでした。急須って感じですね。流深の中にいました。はい、綺麗なイワナです。ありがとう。じゃあリリースしますね。サンキュー。はい、ありがとう。じゃあリリースします。いい。おう。よし。